将棋の藤井聡太五冠のファンの方なら誰でも知っている問題の第21弾を作成しました。藤井聡太五冠の A 級順位戦に関する問題です。いよいよ名古屋駅前のミッドランドスクエア地上25階に新設した名古屋将棋対局場で6月22日に始まりました。師匠の杉本八段も同時に対局しました。少し難しいのもありますが、さあやってみてください。今回は中級の問題を8題です。 A 級順位戦の第1局目が終了しました。藤井五冠は見事に勝ちました。あとは斉藤慎太郎八段も強いですね。広瀬八段、永瀬王座は順当に勝っていますね。稲葉八段が復活してきましたね。藤井五冠もまだ先が長いですが、次の菅井竜也八段戦も振り飛車になるでしょうから頑張ってほしいですね。まず問題1です。藤井聡太五冠は初めての A 級順位戦ですが、佐藤康光九段は A 級が何期目でしょうか。 A 22期 B 24期 C 26期 D 28期。5秒ほど考えてください。ファイナルアンサー。では回答します。正解は C の26期です。佐藤康光九段は A 級順位戦通算在位数ランキングで9位で名人も2期獲得しています。会長もやっていてすごい実績ですね。イケメンボイスの佐藤康光会長のニックネームは清水流で、1秒間に1億と3手読む男、またモテミツとも言われています。佐藤会長の趣味はバイオリンを弾くことだそうです。藤井聡太五冠もまず挑戦者になり、渡辺名人から奪取してほしいと思います。続いて問題2です。藤井聡太五冠は81期順位戦の佐藤康光九段との対局で戦型は何になったでしょうか。 A 角換わり、 B 相掛かり、 C 矢倉、 D 後手向かい飛車。5秒ほど考えてください。ファイナルアンサー。では回答します。正解は D です。佐藤康光九段が向かい飛車にしました。佐藤九段らしい指し手で進行しました。藤井五冠は最初船が恋でしたね。その後ミレニアムが恋かと思われましたが、トーチかと言われる形になっていました。続いて問題3です。藤井聡太五冠は第81期順位戦の佐藤康光九段との対局で昼食は何を頼みましたか。 A 定番赤魚お西京焼き弁当、 B 油淋鶏弁当、 C 大エビフライの母記念弁当、 D 焼肉弁当。5秒ほど考えてください。ファイナルアンサー。では回答します。正解は B です。油淋鶏弁当でチンジャオロース、エビチリ、麻婆豆腐など中華の惣菜がいろいろ入っていましたね。 A の定番若尾お西京焼き弁当は杉本師匠が選びました。 C の大エビフライの母記念弁当は佐藤九段が選びました。なお佐々木七段は藤井五冠と同じ B のユリンジー弁当を選びました。なお弁当は3種類だけ準備されているようです。続いて問題4です。藤井聡太五冠は第81期順位戦の佐藤康光九段との対局で夕食は何を頼みましたか。 A 味噌カツ弁当、 B 酢豚弁当、 C 牛すき焼き弁当、 D エビフライ弁当。5秒ほど考えてください。ファイナルアンサー。正解は C です。牛すき焼き弁当は人気で佐藤会長、佐々木七段も選びました。杉本師匠は B の酢豚弁当を選びましたね。続いて問題5です。藤井聡太五冠がこけら落としで対局した名古屋将棋対局場は25階ですが、地上何メートルの高さでしょうか。 A 80メートル、 B 100メートル、 C 120メートル、 D 150メートル。5秒ほど考えてください。ファイナルアンサー。
正解は C です。名古屋駅前のミッドランドスクエアのビルは最高階46階のデッキの高さは約230メートルであり、25階は地上約120メートルにある常設の対局場としては日本一の高さに位置し、窓からは名古屋城などが一望できる天空の対局場と言われています。今後100局程度が予定されている。続いて問題6です。藤井聡太五冠は名古屋小児対局場が22日名古屋駅前の高層ビルミッドランドスクエア内で開場した。この時のコメントは何でしょうか。 A 心躍る出来事で大きな励みになることと思います。 B 名古屋の地での公式戦を心より嬉しく思います。 C 東海地方の小児会がさらに発展していくことを願っています。 D 中部東海エリアの小児文化の発展地域活性化の一助になれば幸いです。5秒ほど考えてください。ファイナルアンサー。正解は C です。藤井五冠はこの旅名古屋小児対局場が開設されることをとても嬉しく思います。ご協力ご尽力くださいました方々に感謝申し上げます。このことを契機として東海地方の小児会がさらに発展していくことを願っています。佐藤会長は A のこの旅はトヨタ自動車株式会社様ご支援のもと名古屋小児対局場が開設されますことを大変嬉しく思っております。対局を行うに際して素晴らしい環境を整えていただきました。深く感謝申し上げます。棋士にとりましても心躍る出来事で大きな励みになることと思います。またこけら落としの対局者として伺えますこと大変光栄です。私は藤井聡太竜王との対局となりますが、まずは自分の力を出し切れるよう全力を尽くしたいと思います。杉本師匠は B の生まれ育った名古屋の地での公式戦を心より嬉しく思います。良い将棋をお見せできるよう全力で指します。佐々木七段は D の名古屋小児対局場のこけら落としとなる初対局のうちの一局を指せることを誠に光栄に存じます。中部東海エリアの将棋文化の発展地域活性化の一助になれば幸いです。また名古屋飯などの食文化に触れるのも楽しみにしています。このような場所をご提供いただいたトヨタ自動車様に厚くお礼申し上げます。それぞれ述べられました。続いて問題7です。名古屋小児対局場が22日ミッドランドスクエア内で開場しました。この対局場は将棋盤の移りに気を使って畳の配置に工夫しました。何種類の畳を使用しましたか。 A 1種類 B 2種類 C 3種類 D 4種類。5秒ほど考えてください。ファイナルアンサー。正解は C です。名古屋小児対局場はトヨタ自動車株式会社の全面協力の下で開設され、より一層の小児文化の普及、中部、東海地域の活性化、東西棋士の交流進化を目的に、名古屋駅前のミッドランドスクエア25階に新設された、盤面を映す天井カメラに畳の縁が映り込まないように、3種類85枚の特注の畳を複雑に組み合わせるなど、対局に特化した特別な空間となっている。最後の問題8です。藤井聡太五冠は、81期順位戦の佐藤康光九段との対局で、何手で勝利したでしょうか。A、93手、B、97手、C、101手、D、113手。5秒ほど考えてください。ファイナルアンサー。正解は C です。中盤で1時間7分の長考がありました。加藤一二三九段の18歳8ヶ月に次いで、10代では史上2人目、19歳11ヶ月で A 級勝利を飾った藤井五冠にしては、珍しく藤井五冠がトーチか、佐藤九段が穴熊の堅陣に組み上げ、53手目あたりから形勢が藤井五冠に傾き始めました。夜8時以降激しい戦いへ突入した金 D4 枚の堅陣を生かし、競り勝った。対局後のインタビューでは、夕食休憩の時は芳しくないかと思っていた、橋の強者打ちを見逃していたので
苦しくなったかななどと言っていました。最後にお願いがあります。今後も藤井聡太五冠に関する情報をお伝えするためにもチャンネル登録とグッドボタンをプチッとお願いいたします。次回の動画でお会いしましょう。